前回のあらすじ。この1ヶ月、マジで誰よりも勉強したという自信はあるぞ。前主の高校の偏差値が40強いで、こんだけ1ヶ月勉強しまくったんだ。少なく見積もっても、偏差値50はいってるだろうな。さあ、果たしてそんなうまくいくのか。この部分の少年は、希望に満ち溢れていたが、しかし、虫少年、初模試、あまりにできなすぎて絶望。主君、模試の結果だけど。はい、完全に終わってましたね。国語、200点満点中66点、偏差値33、わら、あまりの低さに、自分で笑っていっちゃったよ。世界史、100点満点中42点、偏差値41。うん、世界史は初めてにしてはよくできてるよ。全然大丈夫。塾の先生、褒めるのがここしかなかった。あ、でも世界史は結構感化されて、15点分ぐらい感で取っちゃいました。マジかよ。そして英語、200点満点中。48点、偏差値28。現実は厳しいよ。まあ1ヶ月でできるようになったら誰も苦労はしないし。そりゃそうだ。虫くんはすごい勢いで頑張ってるから、このまま続けていければ絶対結果は後からついてくるから。でもね先生聞いてください。英語、一生懸命考えて番号を選んだんです。それで48点、仮に何も考えずに全部3を選んでいたら。それでも62点だったんです。悲しい。さすがに塾の先生でも、ここでいいフォローはできず。はぁ、あ、1ヶ月猛勉強して、受験に使う3教科の偏差値、30ちょっとか。第一志望、なんとなくで上智大学にしたけど、常識的様、無謀にも程があるだろ。合格判定一番下のE、すべての学力が不足していますだって。そりゃそうだ。ああ、どうせ主なんてアホだし、勉強したってダメなんだな。主少年、ここで少々自暴自棄に。お、まさかの諦めるか受験。もう、今日は勉強なんていや、ちょっと休もうっと。いやー、楽器マジで天使。ガッキーのファースト写真集、真っ白で疲れた心を癒す主少年だった。そんな前から好きだったのね。もう勉強なんてどうでもいいや。その時だった。主ちゃん、ダメよ、本気で勉強するって決めたんでしょ。男だったら最後までやり通しなさい。この声は、ガッキー。違うよ、てめえの妄想だよ。って、ガッキーに言われたような気がして。そうだ、本気で勉強するって一度決めたんだから最後まで頑張らないと。母上、塾に行ってくるでござる。出ました、必殺顔面だけど。こうして、最初の危機を乗り切ったのだった。てか単純すぎだろあのアホ。振られたショックで猛勉強開始、今度は妄想ガッキーで復活。どんな受験だよ。さあ、今日も塾。もしかして、主くん？あれ、高橋と霊夢？やっぱ主ちゃんだ。地元の塾だったので、中学時代の同級生とたびたび遭遇。お、中学以来、久しぶり。二人もここの塾通っていたのか、さすがゆっくり秀才高校。うん、僕たちは一年の頃から通っているけど。逆に主ちゃんなんて、なんでここにいるの？なんでって、お勉強するために決まっているだろ。中学時代全然勉強もしてなかった主ちゃんか？まあな、いろいろあって勉強に目覚めた。中学時代の主を知っている同級生。当然アホ高校に行ったことも知っているので。ほぼ全員の第一声が、なんで、ここにいるの？だった。いやー、よかったぜ。何せ高校の友達は当然ゼロだから。ってことでこれから、時間合うときは飯とか一緒に食おうぜ。それは全然いいけど。こんなとこで会うなんて。こうして結構、友達もできて、ちょっと楽しくなったね少年だった。さあ、早く入って勉強しようぜ。そうだね。さあ、次のテストは2ヶ月後の6月、今度こそ良い点取るぜ。ふ、この2ヶ月、登校、登下校の電車でも単語帳開いたり、学校の授業中もほぼ塾の勉強、そして放課後は毎日夜10時半まで塾、自信持って、できる限り本気で勉強したって言える。今回こそは良い結果を。I like dogs very much. I can speak English. Nasi is very cool and a nice guy. ふ、今や英語もペラペラ。いいし英語やんけ、そして最後黙れ。こんな難しい文章だって。I am younger than my mother. 当たり前だろ、その母ちゃんから生まれてきたんだから。完璧、さあ塾に向かうとするか。夕焼け、小焼けで、日が暮れて。どうやら2度目の模試も惨敗だったようです。なんでなんだ。助けて、ドラえもん。それは諦めろ。今回の結果を発表します。国語、200点満点中、94点。お、ちょっと上がったじゃんか。世界史、100点満点中、40点。あら、ちょっと下がっちゃった。まあ前回世界史は勘で当たりまくったって言ってたからな。そして英語、あんなに頑張ったのに、一番頑張ったのに。200点満点中、66点。まあ、ちょっと上がったじゃん。二度目の絶望だったが、次回、一気にやる気が出る出来事が。
皆様、本日も主チャンネルをご視聴いただき、誠にありがとうございます。もしよろしかったら、動画投稿の励みとなります。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。ではまた明日の動画で。